花火大会有料席。日が邪魔でほぼ見えず、その後運営の対応がやばすぎる。8月23日、鹿児島市で行われた鹿児島近郊湾花火大会で、8000円の有料席を購入した女性が、花火を真正面から観覧できると書いてたから有料席を購入したのにほとんど見えなかった。目玉の花火は綺麗に見えたけど、8割の花火が木で遮られていた。と語り話題になっている。女性は翌日市に苦情の電話をしたが、大会実行委員会は木で見えづらいとは想定していなかった。と謝罪はしたが返金はしなかったという。これに対してこんなの想定内だったろ。払い戻ししないとか悪質。見えない席を高額販売は詐欺とは思わない。危うく買うとこだった。という声が上がった。返金せえよ。木見るために金払ってんちゃうやろ。業者に測量依頼して角度的に大丈夫と判断したとも話してるねんけど、どっちやねん。電話では木で見えづらいとは想定してなかった言うてたやんけ。まあ想定してないのも測量した上でダダかぶりなんも仕事適当すぎやけどな。返金せえ。